緒に暮らしているビブパンが自分の亜種であるギフロスを連れてきたから力になってほしいというので話を聞くと本体には存在しない人耳を持って生まれてしまい自分が何者かわからないというギフロスの悩みに答えるビブトレ。トレッチー。おっとビブパン、そんな勢いよく走って転んだら大変じゃないか。大変ち。一大事ち。そんなにち。まあビブパンがそこまで言うなら本当に一大事なのかもしれないな。とりあえず詳しく話してくれるかな？不備ち。不備？それだけじゃちょっとわからないな。何があったのかを順を追って説明してくれるかい？実はち。私の亜種がいるって聞いたち。亜種？そうち。まあぬいぐるみはたくさん生産されてるしな。でもその子はみんなと少し違うらしくてそれで心配になったち。心配に？だって同じぬいぐるみ同士ち、亜種の悲しみを感じたち。それで探しに行ったら見つかったち。ふむ。トレッチなら力になってくれるって信じてるち、亜種の話を聞いてあげてほしいち。もちろんいいと思う。じゃあ本人を呼ぶち。ギフロス、入ってくるち。トレッチ、はじめましてブロス。おう？この子はギフロスだち、よろしくしてほしいち。ブロスはギフロスだブロス、よろしくお願いするブロス。なかなか癖の強い語尾だな。個性があっていいち。そうかな？そうかも。まあよろしくだよ、ギフロス。あとすごくどうでもいいことなんだけどギフロスって勘違いされない？ギフおろすしても困らないち。おいおいビブパン、そんなことを言ってはいけないよ。ドボメ次郎先生は苫小牧で金を言い渡されても困ることはないって平然と言い放ってたち。ギフは違うち。ただでさえギフはオグリキャップの故郷なんだ。馬娘は仲間でライバルなんだからさ、もっと思いやりの心を持とうな。確かにトレッチの言う通りち。よしよし、分かってくれて偉いぞ。じゃあなんすか、ロコドルは仲間でライバルじゃないって言うんすか？それよりも聞いてほしいブロス。どうしたんだい？ブロスはギフロスだブロス、本体の縫いとして生まれた存在だブロス。けど、ブロスは生まれた時からずっと引っかかっていることがあるブロス。引っかかる？頭の横が落ち着かないブロス、風が当たる場所が多すぎるブロス。風？ブロスには耳が2組あるブロス。なんだって？こうやって頭の横を触るとわかるブロス。ここブロス。本当だ。同時期に生まれた縫いにはこの一耳はついてないブロス。ブロスだけ仲間外れブロス。ギフロス。どんな姉さんシュバチには一耳存在エラーはないらしいな。これはビブロスの格好をした伊藤彩さのぬいぐるみっち。馬娘はここにある耳で音を聞くブロス、それだけで足りているブロス。だからこの一耳は余計なものブロス、間違ってついてしまったものブロス。きっと三女神様のいたずらでくっついてしまったものブロス。最低だな三女神、プリコネアンインストールします。これは不備ち、ギフロスがかわいそうち。トレッチ、ギフロスを助けてあげてほしいち。なるほど、そういう事情があって連れてきたのか。ブロスは出来損ないブロス。ブロスは、自分が何者かわからないブロス。ギフロスはギフロスだろう。それでいいじゃないか。けど本体には存在しない耳があるブロス。これじゃあブロスが存在するだけで本体にも迷惑がかかるブロス。トレッチ、トレッチ。どうしたビブパン。一耳が余計なら取ってしまうのはどうち。ダメだよ、そんな物騒な解決方法は。いくらぬいぐるみとはいえさすがにそれは認められない。それで本体に近づけるならブロスは構わないブロス。ギフロスも落ち着いて、まずは話し合おう。まず切り取り線に沿ってギフロスの耳を切り落とします。法一いい。今年一番笑った。来年はもっと笑え。縫いに加えてビブチの耳も2つゲットできるとかお得っち。コアチ。耳だけを飾って眺めて楽しめるち。コアチ。馬娘でも稀に一耳の自打が入ることがあるんだけど幼少期に手術で落とすのが通例って嘘を思いついた。ギフロス。ブロスなんて、生まれてこなかった方が良かったブロス。ギフロス、そんなことを言ってはいけないよ。でも、いいかい？俺の言うことをよく聞くんだ。自分が何者かわからないってギフロスは言ったね。ブロス。でもギフロスはさっき俺に向かってこう自己紹介した。ブロスはギフロスだブロスって。ブロス。それが答えだよ。
でもブロスには余計な耳があるブロス。本体とは違うブロス。確かにビブロスとは違うかもしれない。ブロス。でも君はギフロスだろ？ビブロスじゃないんだ。ブロスは、ギフロスだブロス。そう、ビブロスじゃなくてギフロスなんだ。耳が一組だろうが二組だろうがギフロスがギフロスであることに変わりはないんだ。ギフロスはその姿のままでギフロスなんだよ。ブロス。なんかいい話になってる。ストレッチ優しいち。だからいいんだ、ギフロスはそのままで大丈夫なんだよ。このままでいいブロス。そうとも、ギフロスはその耳も含めてギフロスだ。ブロス、ブロス。トレッチ、ありがとうブロス。さすがトレッチだち、いいこと言うち。俺はね、違いがあるってことは個性があるってことだと思うんだ。馬耳に加えて人耳もあるなんてすごいじゃないか。それはギフロスにしかない個性だよ。それを恥じる必要なんてない。個性ブロス。そうさ。ギフロスの個性を認めない奴がいたら俺がぶん殴ってやるよ。ブロス。ねえトレッチ。ギフロスはこのままでいいち。ああ。耳を取ったりしなくていいち。もちろんだよ。だってそれがギフロスなんだから。ブロス。ビブパンもそう思わないか？思うち、ギフロスはその姿のままでいいち。むしろその耳が可愛いち、丸くて小さいち。だろ？ブロス。ブロス嬉しいブロス。ブロスはこの姿で生きていくブロス。それでいいと思うよ。大丈夫、ギフロスのことを受け入れてくれる人は必ずいる。本当ブロス。ああ、本当さ。どこにいるブロス。いるさ、ここに一人な。ブロス。ミルチトレッチの顔つきを。ブロス。まるで年間360日労働してるみたいだち、こいつはやるかもしれないち。休みの日でもビブロスから連絡が来るからな。本当の意味での休日なんて存在しないから実質年間365日労働さ。コブラバリのかっこいい軽口出たな。悪辣な労働環境を紹介しているだけのように思えるんですがそれは。つまりどういうことブロス。ギフロスさえ良ければ一緒に暮らさないか？ブロス。それがいいち、ギフロスも一緒に暮らすち。ほら、ビブパンも賛成だそうだ。だってギフロスは私の足ち、家族みたいなものち。ブロス。どうだい？ブロス。ブロス嬉しいブロス。じゃあ決まりだな。ブロス。ギフロス、これからよろしくち。こちらこそよろしくお願いするブロス。ハッピーエンドち。やったねビブパン、家族が増えたち。じゃあ新しい家族の歓迎会といくか。そうするち。なら腕によりをかけて人参ハンバーグでも作るか。人参ハンバーグ食べたことないブロス。トレッチの人参ハンバーグはすごく美味しいち。トレッチはお料理が上手ブロス。いやー、他のトレーナーみたいにはいかないよ。でも人参ハンバーグはトレーナー学校で必修科目だからそれなりに自信はあるんだよね。じゃあ完成するまで二人で遊んでなさい。わかったち。わかったブロス。我が家もまた賑やかになるなぁ。実際問題どこの段階でのミスなんだろう。他の縫いのを流用したとか？これ交換返金対応するって発表されたけど手放す人はいないと思う。ごめんねお姉ちゃん。実は私馬娘じゃないの。それでドバイ買ったのすごいち。馬娘の姉二人に追いつくために瞳見ながら血の滲むような努力で G1 を取るビブロスというのは使えるぞ。それただのジェロニモでは？馬娘ちゃんを愛する同志諸君、チャンネル登録と高評価、ぜひよろしくお願いします。